可能性を求めて日本を飛び出したヒロインのロシア代表ペア登場です。川口優子、アレクサンドル・スミルノフ。ペア4位の演技、ゲイリー・ムーアのプロフェット。2度目の世界選手権で一気にメダルへという思いは 1.45 ポイント差届きませんでした。最終滑走者として4位に終わったキス&クライは痛々しいまでのしばし呆然の2人、大会で印象に残ったシーンでもありました。まあ、それでも八木沼さん、はい、川口優子のロシアに渡るという決断は決して間違いではなかったんだということを証明した今年のこの戦いぶりでしたね。そうですね、はい、本当にもう僅差での4位だったんですけれども、まあ、でもこれだけレベルを上げてきたということは本当に素晴らしかったと思います。ロシアに渡ってやっぱりいろいろな苦労もあったと思うんですけれども、まあ、この今組んでいるパートナーとともにレベルアップを図ってきたことがその結果につながったんだと思うんですね。まあ、来シーズンはまた必ずその上を行くものをきっと見せてくれるんじゃないかなと、それを期待したいですね。でもやはり2人で同じことをして合わせなければいけない大変さというのは、まあ、ペアもアイスダンスもそうなんですけれどもありますよね。世界選手権去年の東京大会が2人のデビュー戦、その時が9位、そして今年が4位。まあ、ペアもリフトに関しても非常にアクロバティックなものを入れるペアの選手たち多くなってきていますけれども、やはりその中でもこう技術力の高いものから採点されてきますからね。そういった意味でもこのカップルも本当にこの一つ一つの技術が上がってきていますよね。黒と蛍光色の衣装が銀盤のスポットライトに映えました。ロシア代表のカップルです。川口優子、アレクサンドル・スミルノフ。
まあ、荒川さん、はい、ペアではアメリカに渡った井上玲奈選手の例もありますから、とにかく川口選手ね、頑張ってもらいたいですね。そうですね、やはり一つでも上をというふうな気持ちはいつも高い選手ですので、もうこれから一気に表彰台に駆け上がっていくと思いますよ。現在26歳の川口優子、パートナースミルノフは23歳です。来年の大会期待しましょう。この後も続々と世界のトップスケーターが登場します。